ようございます。それでは会見始めたいと思います。大臣から冒頭発言ありましたらお願いします。はい、今日は3件ございます。まず第1件目です。能登半島地震からの復興に向けまして、本日政府の令和6年能登半島地震復旧復興支援本部が開催され、私も出席いたしました。私から新学年を迎える被災地の学校の状況と国の対応について説明しましたが、その後総理から来月から始まる新学年に向けて安全安心な学校生活を取り戻すことができるよう、デジタルを活用した子どもたちの学びの改善支援や学校施設の復旧支援にしっかり取り組むよう指示がありました。引き続き必要な支援に努め、一日でも早くすべての子どもたちが元の学校生活を取り戻すことができるよう、被災地に寄り添いながら全力で取り組みを進めてまいります。2件目です。この度障害のある学生の就学支援に関する検討会における検討結果を第3次まとめとして公表することになりました。この検討会は高等教育機関に在籍する障害のある学生の増加や、今年4月に施行される改正障害者差別解消法により、私立を含むすべての大学等において障害のある学生への合理的配慮の提供が義務付けられることなどを踏まえ、有識者の協力を得て昨年5月より実施してまいりました。このまとめでは、すべての大学等が障害学生支援に取り組むにあたって参考となる基本的な考え方や具体的な対応等について示しております。文部科学省としては今後このまとめの内容も踏まえながら、各大学等における障害学生支援の取り組みを一層促してまいります。最後3点目です。昨日21日の木曜日です。南極地域観測隊の第64次越冬隊と第65次夏隊が無事に帰国されました。今回の観測では100万年以上前の南極の空気を含んだ氷の掘削を行うための拠点を完成させ、氷の掘削を開始するなど当初の計画を遂行することができたと聞いております。引き続き南極地域観測隊の活動に期待しているところです。来月帰国された観測隊長やしらせの艦長から直接ご報告いただく予定ですので、楽しみにしています。以上です。ありがとうございます。それでは幹事社の NHK から最初に質問させていただきます。はい、先日 の中教審の部会で教員の奨学金の返還免除について具体的な案が示されまして、教職大学院やその他の大学院で実習などを修了した人を対象に、新年度の採用試験の合格者から奨学金の返還免除を実施することになりました。この取り組みの狙いと、今後は学部卒の教員への対象拡大の見通しについて教えてください。はい。今ご指摘ありましたが、教師になった者に対する奨学金の返還支援については3月19日に中央教育審議会の教員養成部会において議論の取りまとめがなされました。優れた教師人材の確保の観点から、教職大学院を修了し教師となったものを中心に返還免除を実施することにより、教師の指導の質向上と高度専門職としての社会的地位の向上を図り、ひいては安定的な教師志願者の確保につながっていくことが期待できるものではないかと考えています。当省としては中央教育審議会にお示しいただいた対応の方向性を踏まえ、令和6年度に実施する教員採用選考等の受験者から適用できるよう、関係方面への周知など速やかに対応してまいります。またその学部生への対応を広げることについてもご質問がございましたが、今申し上げましたとおり、その中教審の議論では制度改正を伴う学部段階も含めた幅広い支援の充実について、充実に向けて、大学院就学のために借りた奨学金の返還免除の具体化により得られた成果を生かしつつ、各教育委員会での教師人材の確保の状況や、
高等教育段階の就学支援の動向なども踏まえながら引き続き検討を行うことが必要と考えております。以上です。ありがとうございます。それでは各社さんから質問ありましたら挙手お願いします。質問の際には社名氏名を名乗るようお願いします。はい、おはようございます。科学新聞の中村と申します。冒頭南極のお話あったんですけども、北極研究についても文科省進めているかと思います。それで今進めてですね、北極域研究加速プロジェクト ARCS2 が来年3月末で終了してしまうんですけども、その後の北極域研究についてどのようにお考えでしょうか。はい、極域ということで南極だけではなく北極も両方重要でございます。それ以外もエベレストだとかね、いろいろありますけど、北極域は地球温暖化等の影響が最も顕著に現れている海域になります。しかし、その南極と比べまして観測や研究が十分に行われていない状況であります。そういう点で気候変動などの地球規模課題の解決に資する北極域の研究は極めて重要であると考えています。このため当省では先ほどお話しございました北極域研究加速プロジェクト ARCS2、これを実施して北極の環境変化の実態把握などに取り組んでいるところでございますが、令和7年度以降の見通しということについてでございますけど、有識者会議において ARCS2 の成果も踏まえ、北極域研究船未来2の活用も含めた次期の北極域研究プロジェクトの方向性等について検討を開始したところであります。今後これらの検討も踏まえつつ、引き続き北極域の観測研究の着実な推進に取り組んでまいりたいということで、今現在ということではちょっとまだ未定であります。はい、はい、共同通信社マニュアです。AI と著作権の関係でお尋ねいたします。19日の著作権分科会の方で、AI と著作権に関する関係者ネットワークを設ける旨の、発表が文化庁の方からありました。クリエイターと AI 開発事業者なんかの、いわゆる当事者が意見交換をする場ということで発表があったんですが、設ける意義であったり狙いであったり、そういったところを大臣の方からお願いいたします。はい、今回いろんな方に今回 の、 その AI と著作権に関する考え方について、注目をしていただいておりますが、これはその公表時点における AI と著作権に関する考え方を示すものであって、著作権などの侵害リスクに関するクリエイターの懸念を払拭するとともに、この考え方の拡大解釈によるAI 開発事業者等の萎縮を回避するという観点から、この考え方を正確に理解していただくため、関係する当事者に向けて分かりやすい形での周知啓発に取り組むこととしております。また法解釈のみでは対応できない課題につきましては、民間の関係する当事者間での対話を通じて適切な生成 AI に関する著作物利用についての認識の共有がなされることが望まれているところであります。このためその文部科学省としては、生成 AI 及びこれに関する技術、 AI の学習データにおける著作物の望ましい利用方法、海賊版を掲載しているウェブサイトなどについて、権利者、 AI の開発事業者、AI のサービス提供事業者などの関係者間で情報共有する場の創設をということで、今のお話になっていることでございまして、来月4月中をめどに第1回を開催できるよう、現在、検討を、関係団体としているというところであります。以上です。ありがとうございます。もしお発言いただければというレベルでお尋ねするんですけれども、法解釈では難しい問題について、当事者同士 の、 認識の共有において、解決課題の解消を図っていきたいという趣旨でおっしゃられたと思うんですけど、ここについてもう少しイメージのところありましたらお願いいたします。まずはやっぱりよく
お話をしていただいて、何が論点なのか課題なのか、どういう懸念があるのか、まあそういったことをよく話していただくということではないでしょうか。そしてその上で、まあ、今の解釈としてはこうですよということを、まあ、示したわけですけれども、じゃあそれでなおこういう課題についてはどうなんだ、あるいはこれについてはもっと何らかの法的措置が必要ではないか、そういうようなことになれば次のステップに進むということではないでしょうか。はい、ありがとうございます。他いかがでしょうか。ないですかね。なければこれで会議終了します。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。